よし、来た。はい、おはようございます。今日は奥多摩川は下奥多摩橋下流にやってまいりました。この地区は1週間前に制御放流されております。ニジマス、ヤマメ残っていますでしょうか。探ってみたいと思います。全く当たりなし。放流して1週間も経つともうこんな状態なのかな。厳しいですね。下奥多摩橋まで釣り歩いて釣り上がってきました。おはようございます。どうですか？青梅からずっと下ってきたんですけど、魚影は僕も見えないですね。
もう朝からやってるけど、ここ全然一度も当たりないです。見えますよ、それ。見え見えないですよ。本当に、下流がほら、先週で交流があったんですよね。ここ1週間前に放流してるんですよね。全然いないから、どうしようかな。厳しいですね。いや、いればね、やろうかなと思って、じゃあ、竿はどうするかなと。そうですか。ちょっと厳しいですね。これ御嶽あたりでニジマス狙った方がいいかもわかんないですね。そうですね、上の方まで行っちゃった方がいいかも。うん、御嶽だとね、すぐ上に管理釣り場があるんですよ。ニジマスの。あそこから落ちてくるんで。フィッシュセンター。そうです、そうです。で、御嶽の橋の下あたり溜まるんですよね。そうなんですか。うん、だから普段の日でも放流してない時でも行って釣れるんですよね。カヤックとかボートとかいるじゃないですか。あそこよりもうちょっと下。まあ、あの辺りカヤック皆さんやってますから、うん、まあ、でもニジマスだから釣れますよ。ヤマメは厳しいけど。下奥多摩橋下流は一度も当たりがなかったので、御嶽の方に来てみました。今一人釣り人がいますね。よし、来た。来ました、来ました。今日の初ヒット。はい、ニジマスヒットです。はい、来ました。来ました。おお、引く引く。ニジマスの引きは強いね。
でもヤマメの方が嬉しい。はい、ニジマスです。いくら3粒つけてみます。おー、来ました。また来ました。入れ食いモードです。気が強い。うおー、持っていく持っていく。はい、来ました来ました。はい、ニジマスです。26センチ。いい方です。来た。来ましたよ。はい、ダブルつ抜け達成です。20匹。キリがないので上がります。はい、ただいま2時を回りました。今日はこれで納棺といたします。早朝は下流域の下奥多摩橋下流で粘ってみましたが、全く何の反応もありませんでした。そこで午前11時、御嶽橋の下にやってまいりました。そこで怒涛の入れ食いが始まります。終わってみればダブルつ抜け20匹という最高の釣果に恵まれました。渓流釣り始まったばかりなので、これからまた楽しみたいと思います。それではまた皆様お会いしましょう。さようなら。